ては行けないよ。生まれてきた意味探しに行くのさ。こんにちは。色の虹追いかけて雨上がりのこの星空、月明かりずっと照らしている。輝き続ける命の灯火、生まれた奇跡ありがとう。どんな一日が花もその風に揺れる日々も、遠くで泣いてることにも水面に映る魚も、空に帰る虫たちも夜空に浮かぶ星たちも僕を支え続けてくれる。だから今ありブレード&ソウル日本サーバー星だけ遊びます。ソロでデイリーチャレンジを終わらせちゃおう。パーティーモードが変更されました。まもなくマッチング。一瞬落ちた。危険を伴う。本当ですか？アトラクションクエストが開始されました。マイクやスピーカーの接続状態が解除されました。パイロットが近くにいます。条件が合わないため使用できません。
ラワラ戦闘中はゲームを終了できません。いやおかげでまもなくマッチングされたダンジョンに移動します。パーティーリーダーに任命されました。それではお願いします。風吹く時木の奏でる時楓舞い上がる時ここにはないよとエラを持ってるくせにな
用できません。ターゲットが近くにいます。WOW。 ダメだ、ここから先は通さないぞ。今日ゴロちゃんいらっしゃい。ほらほら、ちょっとこれ見てよ。金庫出てこないかな。条件が合わないため使用できません。アトラクションクエストが開始されました。金庫なし。
ードが変更されました。まもなくマッチングされたダンジョンに移動します。パーティーリーダーに任命されました。黒竜町あなたしかいないのです。本ばっか見て侵入者だ。邪魔をするな。黒竜の力を思い知れ。栄養剤だ。自らやってきたんだ。クルム大将軍。終わった。次イベント。まもなくマッチングされたダンジョンに移動します。パーティーリーダーに任命されました。
増え受け忘れるところだったわら。
私を闇夜に投げて射止めるあなたの心はからくりレスダン足りないの伝わる熱に浮かされ溶け合うスコーチナイト深く響く痛みを伴うくらい叶わない熱を抱いて燃え上がるみたい機械人だけの体よりも感じる行動に触れていたいここ終了。この見事がしげたスピグマ突き上げる衝動のままにあるあとは我々に任せてくれ。幸せの素晴らしいです。Twilight 良い闇をリボンで手繰り絡めるあなたの視線はブラックフィルアップ満たしてよ焼けつくようなかげろう夜で塗り替えて噛む茨の木誘惑の痛みが満たしてゆくお元気です。それではお願いします。条件が合わないため使用できません。アトラクションクエストが開始されました。次。見つめてバイオレ声が
正直
トが開始されました。掴み取るから卑しい者よ、神戸を垂れよ。我に命乞いをしろ。無礼者どもよ、罪を償え。貴様の命もここまでだ。私も今呪法自走呪法自走モードが変更されました。まもなくマッチングされたダンジョンに移動します。パーティーリーダーに指名されました。お願いがあります。お願いが一丁だ。さらばで。この先に私たちの部族のお待ちしていました。あと少し少々お待ちください。ここから先非常事態非常事態。俺たちの命を守るぞ。マイクやスピーカーの接続状態が解除し、身の程知らずが暴れてるわけにな。終わりだ。山本の勇気もここまで。条件が合わないため使用できません。助けてください。
ちに俺はここで少し休ませて。どうやってここまで。ありがとうございます。ありがとうございます。助けてくださってありがとうございます。あなたはアトラクションクエストが開始さ私れました。のことは気にせずにどうぞ言ってください。お前らでは相手にならん。最高がお前らを集める。力がみなぎる。選抜の時間がない。力がみなぎる。最高は私の意のまま。力がみなぎる。認めない。来るぞ来るぞ来るぞ影である。それなのにお前らは再び我々の領域を踏み荒らしたのだ。覚悟しておけ。必ずこの地を破滅へと導いた罪は償っておく。
達が接続しました。パーティーモードが変更されました。まもなくマッチングされたダンジョンに移動します。